can be dangerous. なんかこうショーの内容がお前くんのお父さんが今こう会社で置かれてる立場みたいのにリンクしちゃったんだろう。俺なんかこうショッカーの大狩猟の命令で仕方なく東京の街を破壊しているドクトルゲイをライダーが寄ってたかって糾弾するところに、お前に中間管理職の気持ちがわかるのかと、もう1号2号 V3 隆起までをボンボン首投げにして、でハッと我に帰ったら子供たちのスタンディングオベーションに包まれていて、大きなピースをしながら来週から僕の番組が始まるよって言って、まあその時には小前くんは泣きながら家に帰ってるわけなんですけど、まあ、そんなね内容で今日はそんな感じの内容でお送りしたいと思うんですけども、夏をね全然エンジョイしてないんで、エンジョイすること決めましたね僕は。まずね、とっかかりにね、9月1日まで相模原鉄道でスタンプラリーやってるんですよ。相模原鉄道、相鉄のその駅のなんか全部で相模鉄道、相鉄、相模鉄道の25個の駅にそれぞれなんか横浜マリノスの F マリノスの選手にこう25個の駅が当てはめてあって、それをこうスタンプラリーしていくと横浜 F マリノスグッズがねもらえるらしいんですよ。で僕は横浜 F マリノスのことも相模鉄道のことも全然わかりませんから、それをもう全部ゲンチャリで回ることにしました。全く無意味な形でスタンプラリー、鉄道系のスタンプラリーを抑えてみるという形で、もう乗らないんですよ、電車で。一日乗車券みたいなの乗れば、あれ、どこからでも入場とかできるんでしょ。もう入場して、スタンプをパーンとしては、またこう戻ってきて、で、選手とかも、おそらく僕が唯一横浜 F マリノスで知ってる、中村俊介とかいう、横浜 F マリノスにいたのなんだっけ、中村俊介っていう人がもういないんですよ。いないんですよね。いないんですよね。エバートンとかももういないんですよね。で、J リーグ開幕の年にいた人はいないんですよね。あの人は、井原っていう人はいるんですか？井原っていう人もいないんですよね。いないんですよね。ペレは？ペレは？ペレもいないんですよね。いないんですよね。王もいないんですよね。だからわかんないんですよ。選手は多分出てきても。今有名な人は誰ですか？横浜は F マリノスにいて、中村いないけどこの人は有名だよっていう人は誰ですか？例えば誰ですか？山田ももういないでしょ。若き日本代表山田はいないんでしょ。いないんでしょ。日本代表で僕控えだったらば残って J を盛り上げますって言った、あのもうすっかりきっとベテランになった上に他の球団に移籍してるんでしょうね。あとはあれ、あのもじゃもじゃの人は横浜F マリノスじゃない？もじゃもじゃの人、なんかあのもじゃもじゃって、あの坂つくやってもすっげえもじゃもじゃだから、これは架空の選手じゃねえかなと思ったらなんか有名らしいっていう人、中澤、そう、もじゃもじゃは何の駅だろう、わかりませんから、だからそういうのであの無理にエンジョイして、だって書いてあったんだもん、なんかたまたま乗った電車の中吊りにエンジョイしようって、その横浜マリノスキャンペーンでエンジョイしよう。あとは残念なことが起こりまして、僕は今週末夏休みが、2日取れたんで、その2日間で昼やってるラジオの番組と夜やってるラジオの番組のスタッフとかみんな集めて、すごいの企画したんですよ。みんなで釣りに行って釣った魚を持って温泉宿に行って、でその温泉宿で釣った魚を食べたりとか温泉に入ったりとかして、日頃の苦労をみんなでねぎらおうみたいなのを考えて、僕は電話までかけて、すいませんけどその持ち込みの魚を料理してくれるとかありますかみたいな話を作ったんですよ。それでみんなで行きましょうよ、金土日で、日曜日帰ってきてそのまま番組みたいなどうすかみたいな話をしてですね、なんだか知んねえけどみんな法事ってよ、法事に行ったら誰か生き返るんかな、俺死ぬぞじゃ法事で、俺の法事にすんぞお前、わかんねえけどみんなおかしいんですよ、口を揃えたように法事、三回忌とか言って、なんか誰、友達の三回忌がとか親戚の三回忌ブームか、今3年前に大虐殺でも起こったのか、みんなのその友達とかのなんかが、なんかどいつもこいつも法事って言ってんだよ、なんかさ、あれだろ、なんかあれだろ、どうせ俺だけ抜いてみんなで法事だろお前、夜の法事だろ、あれ大人の法事だろお前、なんか忍んじゃうんだろピンクの個人を、ふざけるな、俺がそれだけこうみんなに旅館だっていう稼ぎ時だからなんか言うんだよ、みんながなんかあの今書き入れ時なんで、そういう一人だけのお客様は特別扱いできないんですよなんて言われて、あそうですかすみませんなんて切ったりしてさ、やっとだぜ一軒さんやってくれるとこ見つけてさ、ほしたらでもね
言ってもそんなほらはっきり言ってこうあの TBS の直属の社員のプロデューサーの池田あたりはもう仕事上の付き合いですからいつでもそんなのは要するに命令ですからもう基本的に何か大きな圧力で付き合ってるわけですからもうそんなものはしょうがねえとさらにその子会社であるところの田村ディレクターなんていうのそんなところですよよう分かんないけどそういうその自分の会社からあの移住員の飼育係として任命されてるわけじゃないですかあいつの首に鈴をつけとけがかりなわけですからそれそんなものはいいやと思ってしたらなんかこう元から一緒にいつもいるこの構成の渡辺くんと AD の柳沢くんぐらい行くと思ったらまず構成の渡辺が和歌山にもうすぐなくなっちゃうかもしんない新ね電車があるから乗り行くとか言うんですよお前なその電車より先に俺なくなっちゃうぞお前じゃそういうこと言ってんなら先なくなっちゃうからな孤独体育座りで家で腐敗臭漂せるぞなだもっと笑ったのが AD の柳沢がなんだ尿道結石で僕病院に行きますとか言ってるんですよあいつの尿道結石は自由自在嫌なことがあるとすぐお前はアコやないか体の中にそんないっぱい宝石を作って何なんだそれはお前はなんかそれを三木元に売るのかその出てきたやつをなんか俺がこうそうやってなんかイベント組んだりすると必ずなんか尿道結石がって言うんだよどういうことなんだよでなんかアルバイトの長野は行こうって言えばなんか学校の友達と何とかで勘とかでみたいなこと言うんですよはいはっきり言っとく七郎もして大学入ってなな同じ同級生でもな年は7歳上だよ上辺だけだよそんなのみんな向こうはお前のこと陰でおっさんって呼んでるよおっさんってだったらこっちじゃないのかお前なあおいどうすんだよとっくに就職した弟にプレステ2買ってもらえやがってさ抜かれてんじゃねえかよ第3コーナーで次男と長男の関係抜かれてんじゃねえかよ言いたかないよ僕だってもうみんなで楽しくそうやってね温泉と海みたいなねいいです行きませんみんなは法事に行けばいいんですよみんなは尿道結石になればいいんですよ尿道結石で結石っていうそういうギャグなんでしょそういうなんか新しい感じのギャグなんでしょすごくボキャブラなんでしょねえボキャブラ地獄でしょあなたのやってることはそれねえもういいですよ僕は一人ぼっちで原付きで相鉄のスタンプラリーを回りますからまあ知らない選手のフィギュア等をもらって自慢のしようもなくそいつと樹海に行きますよじゃあもらったやつともらってその時探したって遅いですからねもう本当に遅いですからねほんとねもうねどういうことなんでしょうねもう昼間の番組やってるホリプロの後輩の桑畑小原っていう芸人がいて桑畑小原の暇さなんて言ったらちょっと暇だから日曜大工でもやろうかなと思ったらそのまま大工さんになっちゃうようなスケジュールなんですよ基本的には日曜芸人になる今日曜しかスケジュール入ってないんですからのはずなのに何回イベントがとか抜かしてんですよねでイベントもっと笑ったのが最近コントの漫才の腕が衰えたから路上ライブをやるとかなんか言ってんですよ別にその日じゃなくてもいいじゃないですかなんで急にそこで路上ライブなのか分かんないんですけど路上ライブでもやろうかみたいなみんなそうすかんですよ挙句の果てにはかみさんが実家帰るって言ったしねまたなんかなんだじゃあ想像してみてくれなはっきり言う船はもう仮を予約で貸し切ってある想像してくれタレントだ一応タレントだ一人でなもう言ってんだよ要するに他の人素人の子とかもいるから迷惑かかるといけないから貸し切りにしたいって言ってんだよ貸し切りにしたいとで一応多分15人から20人ぐらい来ると釣りだけの人も含めてな言っちゃってんだよなで一応人数分のでさ口を酸っぱとしてその人にもう初心者ばっかりなんで電動リールの竿を借りたいんですけど人数分ちゃんと揃えますか揃えますかよく行くとメンテナンスができてなくて一旦使えないみたいなダメですからねあれ本当に初心者ですからって言ってんだよな行けばおそらく10本や15本の電動リールは用意してあるわなでかい船だ真ん中に一人で俺はなんかアシュラマンみたいになってたくさんその電動リールをさやってもう釣っていっぱい釣ってさそれでそのもうあ多分釣るのもアジとかだからさやたら釣れちゃうんだよあんなのどう考えたってでそれをまた旅館に行ってさ先発台だと向こうは思ってるからね全部なめろうとかにするよなめろうにしたりとか3枚におろしたりするよ食うのか俺はアジをなあ
大きめのオットセイほどの量食うのか。そのアジを一人で宴会場も取ったんだ。宴会か、俺は一人で。一人で宴会か、一人で、一人でアイコメドレーか。次から次へと。うちはカラオケセットがダムなんでみたいな話。なんかダムは、ダムの機械はたくさんねえんだよ。その宴会場が何個かあるから、ダムじゃなきゃダメだって言ったんだよ。若い子がいっぱい来るから、あの古いような歌ばっかりじゃダメだからっていう、エイトロなんかじゃダメだねなんて話で、ダムが入ってんだよ。どうすんだどうすんだ、ダム俺は一人でせき止めんのか。なあなあなあ、ダムを、ダム出しすぎて次から次へと俺は、なあ、アイコメド、アイコだし、そんなたくさん曲ないよ。オフコースか、じゃあ次。君が嘘をついたからか、ずっと歌ってくのがイエスイエスイエスか。なんだこりゃ。なんだこりゃ、俺の。なんかわかんないよ。タレント、俺は昔思ったタレントっていうのは、なんかみんなパーティーみたいのやってさ、ホームパーティーからさ、ちょっと夏休み取ってさ、なんかみんなでちょっとどっかハワイでも行くみたいのがさ、タレントじゃねえかと思ったらさ、おかしいだろ、どう考えても、どう考えてもおかしいだろ。家でなし崩しにパワープロばっかやってるさ、そんなタレントの夏休みは返せ。返せとか貸したい、もう過剰融資したいよお前らに。こう返せとかいうものじゃないんだよ。ちょっと考え直してくれないと、僕としては。いいんです、いいんです、僕も大人だから、僕も大人ですからね。法事って言って断った人とかが、あ、いけねえ、あ、そっか、あれだと旧暦だから空いてたんだっていうような、すごく不自然な、ものすごく不自然、ああ、法事あれか、今月は9月だったみたいな段階切りは、あ、そっかそっかみたいのがあったとしても、僕はそこで無事無事、法事ずれんのおかしいじゃんみたいな話はしないで、あえてそのなんていうんですかね、ちょっとした心の編集ミスみたいのは、ね、辻褄合わねえみたいなやつは逃していく、聞き逃していくシステムにしていきます。それはしていきますね。それからあと、そのやっぱり行きますという先着2名の方には、あのパエリア鍋を家を掃除したらなぜかパエリア鍋が3つ出てきましたんで、1つはいりますから、先着2名の方にパエリア鍋をあげたりとか、素敵な特典もついてるんですよ。それはそれはね、ちょっと考え直していただけないだろうかってことですよ。これでみんなが行く行くって言ったら俺がバックでやっから、ね、俺がいつまで経っても来ない、俺が来ないもんだから、その漁港に行って、すいません、これにあの伊集院さんがチャーターしたあの借りた貸し金の船ないですか、お、これですよっつって、来ないな、じゃあ先行こうか、ポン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 電動リクでみんなっつって、どうしようかななんて、旅館の場所は聞いてんだけど持って行ってみようっつって旅館行ったら宴会場があるでしょ、それで十何人かでみんな盛り上がって、俺が来ないんだよ。楽しそう。やばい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 、それ俺いなくて楽しまれたらいいや、それたまんないから。とにかくあれですよ、このラジオ聞いてる人の中にもですね、伊集院さんに誘われておいて、なんか、法事等の理由をつけてですね、断った方いると思いますけれども、今なら、今のおじさん怒んない、今のおじさん怒んないから、やっぱり行くと、やっぱり行こうかみたいな流れを持ってきていただきたい。それじゃあですね、そんな気持ちも込めて込めてねえよ別に歌に行くときそんなこと言わなきゃいけないような気がして、最初の1曲目行くときは、そんな意味合いも含めた形でですね、7日にリリースされます、TBS 系金曜ドラマ愛なんていらねえよ夏、主題歌のですね、池田彩子さんでライフ、これがね、今の話にぴったりかどうかは聞いたことないから知らない。私の話とちっとも関係ない曲で、池田彩子さんでですね、ライフ聞いてもらいました、ね、でまた日常が日常で、またパワープロ9が発売されてさ、でまたバカみたいにパワープロ9やってるんです、死ぬほどやってるんですけど、今回メンバーに電気グルーヴの元休止中だから元はいらないの、電気グルーヴのピエール滝くんとか入ってて、でもうピエール滝くんも同い年で35ですよ、35で、プロデューサーの池田なんかも入ってますんで30、今池田が33ですよね。でもう電話してる内容とかいい大人の内容じゃないんですよね、なんかこう今回高校野球に選手入れてそれを育てるみたいなところなんだけどさ、こうさ、あのさ、先輩にノックしてもらうって言われたらさ、いきなり電話かかってくるんだぜ、朝とかにかかってきて、あ、池田どうなんて、こんな遅い頃だと思って、池田プロデューサーがかかってくる、なんだろうと思うじゃん、緊急の頃で僕したと思うじゃん、あのさ、パワフル高校で先輩からノックしてやるって言われた時受けた方がいいのなんて、そんな電話なんだよみんな。
わけがないですよ。で、あの、ピエール滝君とか電話かけても、選手何人できたとか、そんなのばっかりなんですよ。もう小学校じゃないですか、そんなの。基本的には、小学校の夏休みじゃないですか。で、挙句の果てには今日はね、あの、やっぱり大人としてね、大人として関係ない。そういう電話とか別に他人の目がないからいいんですけれども、池田ディレクターが、ファミ通のパワープロの、そんなんつうの、あの、裏技みたいなのあるじゃないですか。攻略法みたいな、あの、中にこう、別冊みたいについて、記事がついてるやつを、スクラップしたものを持ってきましたからね。何やってんだっていうの。そんなのあったらプロデューサーなんだからね、もっと番組のデータとかまとめろって話なんですよ。恥ずかしくないのか。だって33つったらもはやあの親父雑誌のあのエロのやつとかの袋とじとかをもううまく開けてる年でしょ。現代とかに載ってる松坂慶子のヌードとか載ってるわけでしょ今。ああいうのをピリピリ破いて中ニヤニヤしてんなら33としてまあ許せますけれども、ファイリングしてきちゃったもん各雑誌から各雑誌からそれでもう言ったことがこれ何これって見ないで見ないでどうしようかな見せようかなよどうしようかななんて知ってるあれなんつって、うん、暁大学附属に入った時にここまでにしようかななんて33だぞおい何をやってるんだって話なんですよ。何をやってるんだって。もちろん今回の海に関してもプレステ2がつなげるテレビに関しては抑えてあるんですよちゃんとね。だからなんかねすごく思うことはね、今回も温泉選んでてすごく思ったんですけど、温泉別に行きたくないんですよね。あのね、よく温泉とか行くんですよ。かみさんに温泉行こうとか言われたりとか、友達とか温泉行ったりするんですけど、自分がずっと疑問に思ったことなんですけど、僕ね、っていうか基本的に風呂嫌いですから、もう中学校ぐらいの時から今日学校でプール入ったから夜風呂いいやっていう理屈が全然通るタイプで生きてきましたからね。今だって人に一生会わないんだったら風呂はいいっていうタイプの人ですから、人に入る、こう会うエチケットとして風呂には入りますよ。僕は汗バカバカかきますんで、結果的によく風呂入る人になってますけど、もともとね、別に風呂好きじゃないんですよ。ただなんかね、俺の中の自覚として、35歳ぐらいで、どっかに行って、こう、なんつうの、お休みが何日か続いたから、どっかに行こうっていう時は、温泉って世間は決まってるんじゃねえのかなっていうような意識で、どうやら行ってるんですよ。ね。本来行きたいところは、どこかって言ったら自分の部屋でパワープロをやりたいはずなんですけれども、そういうなんか、あるね。ずいぶんね、俺は今ちょっと反省してるんだけどね、なんていうの、心の35歳にちょっと縛られてるところが、あるね。なんかね。もう35にもなるとこういうことはやんないんじゃないかと。なんかこう、心にちょびひげが這い出してる感じっていう僕はいつも言うんですけれども。車の免許持ってないって話をするときとかに、ちょっとこうなんかこう、引けるわけですよ。それは、別に車の免許持ってなくたっていいじゃないですか、別に。ね、持ってなくたっていいですよ。ところが、車の免許持ってないって言うと、35歳ぐらいは持ってるはずだっていう、ね、35歳ぐらいになったら、エビ茶のカローラに乗ってるはずだっていう。それは人が言ってることじゃない。僕の中に、エビ茶のカローラに乗ってなさいっていう感じ。で、もう40近づいたら、シーマに乗って、後ろの席のとこになんか羽がいっぱいついた棒みたいなやつを、くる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 って何が取れてるかわからないですから、あれをくるくるしなさいっていうね。僕はでも未だに乗用車はいらないけどガラコが欲しいぐらいの、まあ、ガラコとカーナビは基本的に楽しいけど、ガラコの塗ってあるこうフロントガラスの乗用車ですごい雨の日に走ってるのは好きなんですよ。ああコロコロ水滴がコロコロどっかに行っているっていうのが好きですし、カーナビとかが別に行きたくもないところで自分が今別に行きたいわけじゃないんだけれども、なんかこう神区一色村って押してみるとそこまでルートを出すじゃん、バカ行かないのにって思うのとか好きなんですけど、自動車欲しいか運転していいかって別に運転したくないわけですよ全然。だけど今最近ちょっとこんなに免許取ろっかなって思ってるんですけどね、その免許取ろっかなっていうのは何なんだと最近思ったんです。免許取ろうと思ってる自分に対して、おいお前本当に車運転したいのか、それ35にもなって恥ずかしいっていうことだけで、お前は35にもなったらマイカーに乗ってるものっていう常識だけで免許を取ろうとしてるんじゃないのかってね、それを思ったんですよ。あそうだと、これ別に車に乗りたいことはない、神さんの助手席で何の問題もないって、俺はガラコと免許なしでガラコは買えるね、車なしでもカーナビは買える、それでいいんじゃないかってことにね最近思い出したんですよ。でまた俺たちぐらいの年はホームシアターとかなんかね
あの俺たちから40代ぐらいから今度今ホームシアターブームなんですよ。でなんか友達とかが家にこうでかいテレビ買ったとかって言うとちょっと羨ましくなってくるんですよ。なんかこうあなんかそれで家であの映画見るんでも迫力が違うよとか言うんですよ。なんかだけどね、でまたちょっと欲しいなと思うわけです。なんか60インチプラズマディスプレイとかこう欲しくない、100万円とかするんですよ。でちょっと欲しくなるわけですよ。でいてやっぱり一生懸命別に一応そのタレントやってますからあぶく銭商売ですからやろうと買おうと思えば買えるんですけど、ふと思った俺テレビ見てねえじゃんっていう家で全くもって見てねえじゃんって。映画とかも映画も今オースティンパワーズの1を見てる男ですよ僕は。面白いっつってる男ですよ。でしかもゲームに使うのかっていうと野球ゲームとかでっかいとやりづらい、14型が一番やりやすい、間違って34型ぐらいのテレビが家にあるんですけども、あの2画面のやつあるじゃないですか。2画面のやつをわざわざ14型ぐらいの大きさに片方の画面小さくしてやると打ちやすい。だからテレビもいらないんですよ。どっちかというと2画面テレビよりは14型を2つ買うべきなんですよ。それはどう考えてもその辺なんですよね。なんかね今ね、じゃあそうすると子供のやることが面白いかっていうと、子供のやることも別に飽きてるんじゃないですか。なんか子供の頃ってほら別に夏休みとか何やってたかなと思うと、ちょっと自転車で池袋行かねえなんつって池袋行ってよーしなんて帰ろうなんつって、それで全然 OK じゃないですか。それはもう面白くないんですよ。35のやることも面白くない上にその10代の頃やった頃のことも面白くないってなってくる。これどん詰まりでね、何をやればいいんですか。僕は僕向けの面白いことはなんかこう世の中に大人魂のものと子供魂のものがあるじゃないですか。ね、俺魂のものがすごく欲しいんですよ。ね、でも結局のとこなんかね、何やったら面白いか分かんないまま毎日毎日過ごしてるんですけども、ゴルフとか誘われるようになりましたね。みんななんかゴルフ行かねえ、ゴルフ行かねえとかって言うんですけども、ゴルフ、何が面白いのか分かんないんですよね。一時来たんですよね、3番アイアンブームっていう。のゴルフって趣味のところにゴルフって書くとすっげえかっこ悪い感じするんで、3番アイアンって書いたらみんなびっくりするかなと思って、やったら練習場で3番アイアンばっか打ってきたんだけど、面白くないね。やっぱりね、3番アイアンだけだとね、微妙なものがないからね。スカッとするほどは飛ばないし。ねえ。何をやっていけばいい？いっぱいいると思うよ。いっぱい聞いてる、この番組30代も聞いてますから、いっぱいいると思うんですよ。漫画すっげえ好きで、漫画すっごい面白かったんだけど、もうもはや、自分がこうトリップできる漫画ないじゃんっていうのとかあるじゃないですか。こう、なんかその当時は、高校野球とかテーマだったりすると、そこにこうトリップできるわけでしょ。こうスッとこうトリップして高校野球やってるって感じするじゃないですか。でも、もう35にもなるとね、おそらくもう甲子園は出ないね。100% 俺は、いいのよ別に、エースで4番じゃなくていいけれども、16番ぐらいでも出ないでしょ。なんかね、燃えないじゃないですか。かといって他の35ぐらいがやってることも、燃えない。というか、なんか恥ずかしい。なんかすごくみんなこう、あ、ゴルフやったりとか、なんか家庭サービスしたりとか、もう温泉とか行ってもなんかちょこまがずっとしてるもんね。なんかね、温泉でゆっくりとか、今日はなんかこう心を癒したいだけだからなんていないしね。ちょっと考えていかなきゃいけないね。何をやったらいいか。これから俺の35歳から40歳ぐらいまでのこの中途半端な大人子供のままの35歳は何をやればいいのかっていうことに関して、一応今のところ頭の中にある構想はプラレールと、プラレールは確かに、やってないんで、欲しかったのにやってないし、子供みたいなプラレールの買い方しなくて済む年になりましたから、ちょっと燃えそうだっていうのと、あとはゴルゴ13かなあれなんかちょっと30代の感じしません？なんか子供っていうよりは。ちょっと今そんなね、迷える中年の話を15分ほどしてみましたわ。いや、ふと考えたんですけど、その相鉄スタンプラリーで、テーマが横浜 F マリノス。でね、去年はなんかね、見たのはね、なんかやっぱり私鉄で、ワンピースかなんかのキャラクター、ワンピースじゃなかったかな。なんかそういう、漫画のキャラクターのスタンプラリーとか、あとポケモンスタンプラリーとかあるじゃないですか、電車で。ね。で、だから、電車と F マリノスが好きな人にとって猛烈いいイベントなんですよ。夏休みをもう没頭できるようなイベントじゃないですか。ね。だけど、
俺の好きな組み合わせのスタンプラリーがどこを探してもないっていうことなんですよ。僕に言わせれば、僕は例えば廃屋とか好きなんですよ。あ、潰れたボロ屋とかああいう廃墟とか好きですから、全国の廃墟の中入るとスタンプラリーで、そのでスタンプの方のジャンルは、ゾスの効いた政治家の顔とかすごい好きですから、なんかこう、この人はやっぱり年輪刻んでんなっていう顔の人いるじゃないですか。だから、なんかこう、とあるこう、廃屋に行ったら、お、亀井静香ここあったじゃんみたいなやつを、バンバン押してくやつがあれば、それ夏休み中、こういろんなところに回っていけるわけですよ。なんで鉄道ばかりが、そういうことをやるんだっていうのが僕に言わせれば、違うんですよね。その鉄道ファンは楽しいと思うんです。僕の前に座ってる高瀬の渡辺くんなんか鉄道ファンですから、鉄道でサッカーも結構好きですから、両方行って面白いでしょ。きっとその相鉄のやつは面白いでしょ。それなんだよな、俺な、なんかな。あとあれとか好きですよ。僕街歩いてて、スナックの名前とかに、もろ女の名前のついてるスナックあるじゃないですか。明美とか書いてあるのあるじゃないですか。あれは好き。なんかわかんないけど、なんかわかんない。今時そうつけるかっていう感じと、で、古いスナックで、明美って書いてあると、明美いくつになってんだろうっていうこととか、あともうスナックなんか、雇われママがバンバン変わったりするじゃないですか。もはや明美はいねえんじゃねえのみたいなとこ好きですから、全国のその女の名前の書いてこうやって、この道をこうやって歩いてたところにある、エリって書いてあるスナックとかをこうやって開けると、なんかスタンプがあってほしいんですよ。だって僕は世界のカブトムシが好きですから、そこに行くと世界のカブトムシのスタンプをこうやって押せて、おねぎを出ろ。いるな、これ。ヘラクレスオカブトムシが、まさか、西日暮里の、ルミにあると思わねえな、みたいなやつを、やっていけば、もう、大人の趣味としても、いけるわけですよ、僕としては。それがなんかね、うらうら入ってんですよ、別に。ポケモン好きじゃないし、電車好きじゃねえとか、聞いたらなんかこう、新幹線のやつ、なんでしょ？新幹線のスタンプラリー。新幹線のスタンプラリーは何があるんですか？何がこう、置いてあるんですか？テーマは何なんですか？わからない。調べなきゃわからない。でもそういうのをもっといろんなところでやってほしいんですけれどもね、僕としてはね。神社なんだけど、みたいな。神社だけど、スタンプラリーで。まあ、神社はなんか、四十四箇所巡りみたいなのありますから、スタンプ、昔のスタンプラリー、渋いスタンプラリーがありますから、なんで、なんだかわかりませんけど、あと事件の現場ね。事件の現場巡り。事件の現場巡り行くと、いろんな国の世界の変な色の、両生類が、割と、このカエル絶対毒あると思ったらあるやついるじゃん。NHK の夜とかに、絶対あるよっつったらあるやついるじゃんか。あれのスタンプがいっぱいあるわけですよ。ホテルニュージャパン何あんのかなみたいなので、こうやって行ってみると、わかんないけど、なんかうねうねベッドロゴッドロポイズンみたいなの、毒虫の世界の毒虫のスタンプがそこに置いてあってくれたら、もうね、ゲンチャリだろうが、もう下手したタクシー飛ばしてもいったらペッタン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 行きますよ。それどんどんやっていきますから、そのぜひね、そういうの企画してくださいよ。スタンプラリー、大人向けの、大人じゃねえよ別に、俺向けのスタンプラリーをやってくれれば、俺はもう絶対クレイジースタンプラリーですよ。やってくれれば僕は絶対食いつきますよね。なんかこうスタンプラリーを鉄道でいくらやっても、なんか鉄道好きじゃないと、なんだろう、楽しみ半減してんじゃねえかみたいな、なんかこれは半減してんじゃねえかみたいな意識を持ってしまうから入りに行くわけです。電車に構えてゲンチャリで回ってるとかなってて、間違った方に結局やったら楽しくないに決まってるんですよ。そんな絶対楽しくないに決まってますから、そこのね、改良をね、いただきたいですよね。俺こんな話今日しようと思ってなかったんですけどね、今日しようと思って用意資料まで用意したことあるんですけどね。今日昼間昼間 TBS に来て、この辺りクレイジー RPG のコーナーのハガキがもうものすごすぎて、で、今日も昼間から来てずっと選んでたら、荒川京慶デイキャッチっていう、その、まあ、ちょっとおっちゃんとかね、お母ちゃんとか聞く番組があって、で、その中のこう、真面目にこう、今週のニュース&トピックスみたいなコーナーあるのね。で、それがこう流れて聞いてたら、面白いなと思うのは、本当のニュースって面白いっていう結論に俺の中になったんだけども、足立由美、初めてのロマンスっていう話で、で、こう、足立由美さんが、こう、ずっと、こう、子役で頑張ってた足立由美さんが、初めて、熱愛発覚みたいになってて、足立由美さんが、21歳年上の黒田アーサーさんとの、
黒田アーサーって言われて、僕あんま本当は顔そんなに浮かんでないんですけれども、俺の中での黒田アーサーっていう濃いめの顔なんだけれども、日本人で、あの鎧を着ているっていて、でたまに鎧の顔のとこパカッて開けてアーサーですっていう感じの、俺の嘘の黒田アーサーですよ。これは架空の黒田アーサーですよ。僕の中にはそういう架空シリーズいっぱいありますんで、架空のピーター・バラカンってヒゲすげえですからピーター・バラカンって言われるともじゃもじゃもじゃってくるんですけれども、実際はないっていうようなケースよくありますけども、まあ、その架空のなんとなくおぼろげな黒田アーサーいるんですけど、学校熱愛発覚って言われて、まずちょっと面白いんですよ。よりによってっていう感じがしてすごく面白いんですよ。でいて、そのまたその後に普通にしれっとニュースのアナウンサーとか続けるのは、足立由美さんと黒田アーサーさんは3年前にオズの魔法使いの舞台で共演したのがきっかけで、言わなくていいのに、ドロシーとカカシでしたっていう出会った時ドロシーとカカシって何それっていう感じするでしょドロシーとカカシのまま、なんかそのことを言えることでもう服脱いでから飯食いったりしてると思うんだけど、ドロシーとカカシのまま恋愛してる感じっていうのがすっごい面白くなったんですよ、僕の中で。でその後に最後にとどめに来たのは、これ多分ね、あのタイあるよなっていう流れで、なお黒田アーサーさんは過去に元女子プロレスラーのダンプ松本さんとの交際以来って言っててすごいなと思って、でも昼の番組だから真面目に言ってるのが面白いなと思ったら、それがこうスタジオにこう、それがテープで流れてスタジオに降りてきたら、荒川京慶さんっていう、なんかあの人すごいんだよ、なんか F 分の1の揺らぎのボイスみたいなのを持ってて、割とそのラジオの声としてはその日本でも有数の声を持ってるって言われてるおじさんなんだけど、そのおじさんが言った言葉が、守備範囲が広いですねっていう限界だろうな、限界だろうな、守備範囲が広いが、あのお昼のな、僕深夜だから悪球打ちとか癖玉打ちっていう感じしたんだけど、元木っていう感じのど真ん中のストレートじゃないよね打ってる球っていう感じ他のピッチャーが絶対こうなんで、その球だけは打たれないっていう、昔中日ドラゴンに川又米俊っていう選手がいたんだけど、この選手はピッチャーに言わせると意外に真ん中の普通の球投げてて打たれないんだけど、さすがにこれ打たれてるから決め球でっていうスクリューボールとかを投げるとカツンって打つ選手で、そんな感じの印象だよね。やっぱりね、なんか俺たちがこうたまに作るバカニュースみたいのの何倍も超えてるよね。キャラが立ってるじゃないですか。キャラが立ってて、普通はそんな立ってる同士でそううまくはいかないわけですよ。要するに木村拓哉が結婚する相手っていうのが、要するにこうなんていうの、あの本来だったらば、なんだろう、木村拓哉と中山美穂ってすごいわかりやすくてキャラ立ってる同士なのに、なんかこう工藤静香ってちょっとずれたところに入るじゃないですか、あれっていう、あんまりうまくいかないもんなんだけど、俺の中で足立由美黒田アーサーっていうのはかなりいい組み合わせで、それこそ元木大神泉以来っていう思ったとこに収まった感じっていう。そうだよね、最初工藤静香って聞いた時にはあれってちょっとずれてないっていう、俺たちの思ったスイートスポットずれてたら、高野花宮沢りえってなんかすんごい収まってるじゃないですか。すんごい収まってるのに、久々違う意味での収まりなんですよね。このまま結婚していただきたいって感じでね。でいて、さらになんかニュース拾ってみたら、今入った情報によりますと、黒田アーサーは、黒田は過去に、ね、これニュースのデータの話、黒田は過去に、元女子プロレスラーのダンプ松本や、女優の杉浦美幸との交際がっていう。杉浦美幸さんも昔アイドルなんだけど、今なんかね、パチンコアイドルみたいになって、ちょいとやさぐれた感じになってるんですよ。いい球打ってんね。いい球打ってる。久々に、心より祝福したい。一度も付き合いはないけど祝電を打ちたい。結婚式には、続いては伊集院光さんからって、みんなが何の関係だろうって、ナイスカップルですっていう短めの祝電、漆でね、漆の高いやつでいきますよ、高いやつの電報でナイスカポーって書いて、基本的には送りたいっていうのをね、ありましたね。だから明日多分また、これはもともとは放置、スポーツ放置かなんかのスクープらしいんですけども、明日また、もう、賑わすだろうね、いろいろね。それでそれが結構遠回りな感じで、言ってるのが僕は楽しみですね、今からね。
ク。ジャンク。ファックスなんですけれどもあのね。ペンネームゆずもなかさんから来たんですけども、全国の欠陥住宅に行くと偽ガンプラのパッケージのスタンプが置いてあるっていうこれ回っちゃう、絶対回っちゃうね。でもういろんなところもうこれやばくないっていう、西側の壁が一面かびてる感じの家を探してここはあるなと思ってコンコンって言うと玄関のところにズクとかのドメックとかのそのパッケージのガンプラのパッケージの偽ガンプラのサルパッケージ、まあ、ある意味本物のズクのパッケージのそのあれがあったらバンバン押していきますけどね、押させていただきたいな。あとペンネームブッフンバルトさんから、横浜 F マリノスで有名な選手はフォワードのウィル選手、得点ランキングに入りそうなんですが球団からは20代で太りすぎ痩せなさいと言われているちょびげなおっさんです。だって あとは佐伯ひな子の旦那の奥大輔選手ですって書いてあるんだけど、佐伯ひな子と J リーガーっていうのもなんかこう収まらない感じしない、なんか収まり悪いなっていう、あの幸せでいいんですよ結婚、別にあの他者評価のもんじゃないですから自分たちが好き同士で結婚すればいいんですけども、そこにビッグバン的に収まりのいい感じっていうのが出てくれると僕はすごく好きなんで、ね、そうそう最近な子が J リーガーと結婚したっていうのは聞いたな。ということで、ファックス一応開けてありますんで、東京レイさん5562の95、あもう一個あった、ペンネームパワフル藤田さんがですね、歴代総理のスタンプラリーっていうのがあるんですけど何に入れてくれるかだね。東京0355620940、東京0355620940でお待ちしております。続いては集え和光堂深夜の歌声喫茶。どうもお待たせしました。新装開店歌声喫茶交尾赤とんぼのご来場いただきまして誠にありがとうございます。まあまあお熱ございますし、当店喫茶店でございますから美味しいお飲み物の方を、まあ、今回もご用意してるんでございますけれども、やっぱ夏でございますんで、あの夏のカップルの方はもう大好きでございます。こちらそこのおいメガネの小デブというかお客様、メガネの小デブのお客様こちらのお台場の浜辺の水でございますので、なんか浮いてるじゃないですか。多分これラブ成分だと思うんですよ。あのお台場の浜辺にいっぱいこうカップルが来てるところ、前すいません前すいませんって言ってアルバイトの長野くんが仕入れてきてくれた水でございますので、どうぞどうぞ、やめなやめてくださいやめてください、本当にやめてください、本当に何遍も言いますけど、うちで出すの絶対飲まないでくださいよ、本当に大変なことになりますからね。出せるような飲み物出してねえんだ、うちは歌ってもらいたいだけなんだよ、本当に。なんで出されちゃったら追い詰められてみんなこうやって口のところまで持ってくの、飲めなかったら飲んじゃうわけ、これ本当にやだな、そうされちゃうと、もうシャレがシャレでなくなっちゃうんだから、もう本当に。じゃあ歌の方皆さんぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。サインだよねこの曲ね。塩となんか変な匂いするんだよなんかね。これお台場の水でございます。カップルとかが海素敵だねとか言ったらこんなこんな組んだらこんな、じゃあよろしくです、どうも失礼します。吉川ひなのとイザムのカップルってもったいなかったね。あんな収まりが良かったのにね。あとどう、神田うのが誰と結婚すると許せるかっていう及川光博ってどうだろう。わかんないけれども、わかんない、ちょっと及川光博だとなんか違うんだよな。もうちょっと世間的に今まだ来てる人の方がいいんですけど、まあね、そんな話はさておいて歌声喫茶ですけれども、今週は、あの素晴らしい愛をもう一度の最終回なんですけども、今回はね、あの要するにハガキいただいた中ランダムで10名ぐらいの方に来ていただいてるんですけども、まあ来ていただいた方の前ではなかなか言いづらかったんですけれども、かなりなんつったらいいんですかね、こう例えばこうみんなのメロディーハーモニーというのがこう粛々と流れる、ね、山奥に粛々と流れる小川のせせらぎだとすると、
そこに原子力潜水艦が浮上すると思わなかったっていう感じの、なんていうの、なん、ぶっちゃけ、なんつったらいいんですかね。ぶっちゃけ、ね、音の痴漢行為って言われている。音の痴漢行為がですね、みんなの、せっかくみんなの感じがいい感じで音を出してるときに、みんなの音の金玉を揉みしだくやつっていうのが、かなり言いましたのが印象的だったんですけど、それでもなんかそれがまたいい味になってました。じゃあまずはですね、千葉県ペンネーム一安さん、福岡県ペンネーム椎間板ヘルニア式ジャーマンさん、1番2番を、詩を送ってくださいました。あの素晴らしい愛をもう一度です。まさに僕はこの詩をチョイスするときにこう愛について毎週言ってますけど、愛のある歌しかチョイスをしないことにしてるんですけども、UFO に拉致られ目を覚ましたら緑色の細い人がテレパシーでご美声よご美声よなわけですよね。もう周りはどこから壁かどこから何ベッドなのかわからないような、あの、なんていうの、影の出ないライトでこう、もう距離感がつかめなくなってるような部屋ですよね。それでその一部で、がクーッと相手出てきたの、こう見せような相手が、もうブス星人としか呼びようのないやつなんですよ。すいませんよ。ブス星人の中の美的感覚でどうなのか知らないんですけども、ブス星人としか呼びようのないやつで、もうこいつやるやったらもう死にたいわって思ったんだけど、ふっと顔上げると、そのブス星人が、その、あの、ものすごい抵抗してるんですよね。周りのこう、助手星人と一緒に、助手星人に対して。それを見たときに、あ、悪いことを思っちゃったなっていう、ちょっと悪いことを思っちゃったなっていう感じが、愛だなっていう。向こうの立場になってみれば、ちょっとひどかったな、俺っていう感じですよね。それがやっぱり愛なんですよ、やっぱりそれはね。一番の方のですね、転校してきた田中はロボかもしれないっていう疑いをずっと抱いてる。これはね、なんつったらいいのかな、まだね、初級の人には分からない愛なんですけれども、そんな片付け方で CM に逃げるってどう？聞けば見えてくる TBS ラジオ。次のあの素晴らしい愛をもう一度はね、これはね、あんまいいいい言ってから、こう、あの素晴らしい愛をもう一度の歌詞ね、いいいい言ってから聞かされるのも何かと思いますけどね、いい。これいい。福岡県ペンネーム椎間板ヘルニア式ジャーマン、福岡県本名 OK 坪根正直。
もうね、ぜひね、素敵なコーラスで歌ってほしかった。ね、だから、また味にはなってますけどね。あの素晴らしい愛をもう一度です。わざと外すのに、オルガの現場の予言は全て大当たり。あの素晴らしい愛をもう一度、あの素晴らしい愛をもう一度。橋田典彦に歌ってほしいんだよねこれね。砂浜に指で童貞と書いた、ね、波打ち際ですよ。童貞って書くわけですよ。でスッと立ち上がるわけですよな、この人はな。で俺が都会に着く頃は童貞は消えてるんだろうなと思って、汽車に乗るとこがいいですね、またね。あの電車じゃないですよ、やっぱ汽車に乗るんですよね。でこう映像的にはその砂浜に童貞ってこう砂で書いて、そこの近く、かなり近くまで波が来てるっていう映像があって、で立ち上がって空を見るわけですよね。でその空を見たやつがこうフェードアウトしながら汽車の窓のところに、僕のイメージでは、学生服なんですけど集団就職っていう感じの絵なんですよね。それの、学帽ありですよね。それともちろんね、まあ、ちょっとコミカルになりますけれども、あの風呂敷を首のところにこう巻いていてほしいんですよ、僕としては。それでこう歌舞伎町の映像に行ってこうキョロキョロしてるわけですよ。ピカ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 してて、料金とかこう書いてあったりとかする中に行ってるわけですよ。でその後そのルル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 のところで、それがこうなんていうのかな、万華鏡のようにこうずーっとスライドしながら消えていって、またあの浜辺にこうあの絵が変わると、浜辺をこうスーって引くと、引いたいんだと、そのあの描いたところからスーッとこう引きの絵にしてみると、その時に向こうの方に学生服姿のやつがこううつ伏せになったままいっぱいこう何匹かカニが横通ってるんですけど、ただね演出的にすごく難しいとこ行くんですよ。またあの 僕映画の中ではね、俺映画の中では、俺映画はオープニングのタイトルのところで波打ち際にザバーって岩場に波が来てて、真ん中に三角で囲んで俺っていうのが出ますから俺映画ですから、これ俺しか見ねえやつですから、全国の俺系でしかロードショーされませんから。その時に演出的にすっごい難しいこと言ったんですよ。童貞っていう字消えてる消えてないっていう、これね意味合い全然違ってきますから。波打ち際で童貞っていう字がまあまあ書いてるのかといえば、夕日の最初に書いてたのが、まあ夕日のその、海辺波打ち際で乗ってる記者が余儀者になって、それでこう真夜中のまあその、歌舞伎町をさまよって戻ってきた時に、その朝日のその海ってことで時間経過はあるわけですよね。あって、その砂浜の童貞は消してもらえ消していていただきたいんだけどね。童貞消した後に
何かなんだかんだあってほしいんですよ。のぼったくりでも何でもしょうがないですわね。そういうことがあったんだろうなっていう。だけどあいつ童貞消えたじゃんっていう意味合い全然違いますから。そこになぜか童貞っていう G がまだ残ってるままの場合、何かしらの風の影響に残ってた場合に、もうなんか悲しすぎるね。ちょっと僕の中でそれあまり歌に愛がない感じがするんで、あの橋田先生に歌っていただくときには、あのやっぱりそこのところは最後は童貞ってじゃあ消えてるってイメージでお願いしますっていうと、この10日後浜辺に打ち上がるのところもちょっといい感じの、もしかルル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 のところにこうなんか優しさみたいなものを出していただけるんじゃないかっていうのをね、僕はね、まあ、うん、まあこのテープを橋田紀彦先生に聞かしに行くのがプロデューサーの仕事ですから、橋田先生こちらをっていう、ぶん殴られると思いますよ。それはね、いい加減にしろっていう、俺の主曲の作品よって話にはなりますけど、僕はこれ大変気に入っておりますね。さあ、今日3つあります。最終日なんでいい歌詞が多かったですから、3つ目がですね、千葉県ペンネームウロコタイル改めたい、宮城県ペンネーム仙台駅西口集合さんからいただきました、あの素晴らしい愛をもう一度です。訂正が1個ありましたよ。まあ訂正だらけなんですけど、この番組ね、あのデータで言うところは、作ったのが橋田紀彦さんじゃなくて、加藤和彦さんっていう人ですか。歌ってたの誰ですか。歌ってたのフォーククルセダースの人。あ、なんでどこで勘違いしたんだろう。となると橋田紀彦って誰だ。たまにこうなんですよ。あのね、さっきちょっと来たファックスで好きだったのがね、俺のまたその病気の問題なんだけど、あの東京都練馬区の人から来た、僕の小学校には黒田っていう名字だけで黒田アーサーというあだ名の子がいました。本物の黒田アーサーを知らないので、僕の中では彼が黒田アーサーです。的なこと？的なことが俺の頭の中にものすごい行われてる。大変申し訳ない。だって俺の中でもうあのダイアナ・ロスって白人だったしね、ずーっとね、長い間あんなアジャコング風の人だと思わなかったんで、ずーっとね、やっぱりダイアナ妃の感じをどっかで言えてんだろうね、ダイアナ・ロスにね、歌も聞かずに、ごめんね、ね、ごめんなさいね、というこれちょっと話の腰が折れてしまって大変申し訳ないんですが、まあ、これも好きなんですよね、千葉県ウロコタイル改め大さんですね。花火を見上げる浴衣美人を、草むらから全裸で見つめる俺を、込みでおにぎり好きのランニングの人が見事な張り減りちゃった写実のね。俺も一緒に駐在さんからランナーウェイっていうのが絵がすごい好きなんですよね。
あの、追っかけてる駐在さんは一人ですね。それでいて、その、画家と、その、まあ、その、お前が、二人でこう、ブワーって走ってる、その田舎道あるじゃないですか。追っかけられてる意味合いがあまりに違うっていう。でも、俺、お地蔵さん、画伯っていう、こう、三人の偽のお地蔵さんは見たいっていう感じなんですけど。宮城県ペンネーム仙台駅西口集合、ワシントンの電気に感動、上原さくらの右腕へし折り、ダディオイラがやりましたですよ。傷害罪で即逮捕ですよ。ここまではすごく悲しいね、すごく悲しい話なんですけど、最終的にところが出所後タジキスタンの大統領になってるっていうことで会ってたっていう感じ。お父さんを信じてよかったって。これ要するに傷害罪で即逮捕された瞬間っていうのは、こうお互いの勘違いからの親子の断絶っていうものを描いてるわけですよね。お父さんはそんなつもりで言ってないけれども、子供はあの桜の木っていうのはおそらく上原桜の右腕の比喩だろうとね。でそれはいいことなんじゃないかなと思ってへし折ってみたってことなんですよね。ね、何の前触れもなくね、上原桜の何ところ知らぬところで、知らぬところでやってしまったわけですよ。でお父さんやったよってもうちょっとワクワクしてるわけですよね。したら即逮捕となった時に、父さんと、この後面会謝説ですから、お父さんなんであんな嘘ついたんだろうと思ったんだけど、タジキスタンの大統領でタジキスタンの国民に囲まれてね、パレードをしてる時に、父さんありがとう、そして上原桜ごめんっていう映像なんだよね。もちろん一番最初にはあの岩場の波が降ってきて俺っていうの出てますけど、全米23州で上映禁止ですよ。ワシントンを苦労する作品だっていうことで、もう全米からふざけるなっていうことですよ、ね。ただまあ一応この映像化に関しては、まあ一応同じホリプロなんで、上原桜の許可は取れる可能性がありますから頑張ってみようとは思いますけどね。さあ、ということで、まあ、あの素晴らしい愛をもう一度で皆さんから愛を教えていただきましたね。そこで今回ですね、お願いしたい新しい楽曲なんですけども、もう素敵なハーモニーで歌えば、なんかみんなの心にビシビシくるだろうっていう、この歌です。今私の小学校の時合唱コンクールで僕歌った思い出がありますね。声微弱で懐かしい、懐かしいっすよ本当に。いや本当ですよ、もうね、確か300ヤード飛ばしていただきたいみたいな歌だったと思うんですけども、歌詞はうろ覚えなんですよね、こういうのやっぱりね、うろ覚えですから、みんなに本当の歌詞を教えてもらわないと、間違ったまま僕覚えてることがありますから、この目の前にある歌詞カードに嘘が書いてある可能性もありますから、僕は見ませんよこんなものはね。あのただね、一つだけ僕が今頭の中で思い浮かべてるのは、まあその一番最初のこう、今私の願い事が叶うならば翼が欲しいね、この背中に鳥のように白い翼をつけてくださいというところまでは、まあ、おそらくこれ嘘ですけど、僕が言ってる歌詞は嘘ですけれども、皆さんの歌詞で、その後の、この青空にから生かしたい。そうそう、いい意味合いが出てくるんですよね。なんかすごくいい意味合いが出てくると思うんですよ。ね、こいつ死にてえのかなみたいな感じのところが。出てきてくれるとすごく僕はいい感じになってくると思いますので、ぜひですね、全国のあの翼をくださいの歌詞の正確なところが分かってる方ですよね。あと翼をくださいという歌の心が完全に理解できているという方ですね。ぜひですね、郵便番号 107-8066 TBS ラジオ月曜ジャンク伊集院光る深夜のバカ字から翼をくださいの係までお待ちしております。ファックス、ラジオネームポコマンさん、横浜の人、
神田うのさんと京本政樹さんが一緒になるとかなり収まりがいい感じがするのですが、だったらミツルの方が収まりいいけどな、なんか。だったらこうミツルとくっついてる感じっていうのはちょっと好きですけどね。そういう意味であれだね。引田天功とジャンクロード・バンダムっていうのもぜひとも進めたかったところだね。今更もうなんかない話になっちゃったみたいだけども、あそこ行って、極味とアレジっていうのもかなり収まり良かったですから、あの収まりの良さみたいのをね、ちょっとね、みんなね、頑張ってほしいんですよね。ほら、昔のほら、ジョー・ディマジオとマリリン・モンローみたいなね。ああいう意味でですよ。ああいう意味で僕は言ってるんですよ。黒田アーサーと、足立由美っていうのはそういう意味合いで言ってますから、その辺の間違いはないように、変な勘繰りだけはやめていただきたいってことですけれども、それじゃあコーナーいきます。エンターブレイン&TBS ラジオ連動企画夏休み特別プログラム、クレイジー RPG スクール5-1。ですね、こう何のこうブルーベリージャムも入っていなければ、切ったパインも入っていない、こうプレーンな感じの何の面白くない RPG のシナリオをみんなに書き直してもらって、素晴らしい、クレイジーな RPG を作ろうと。で、作るにあたっては、エンターブレインから今度8月の8日に発売されるですね、RPG スクール5を使って、作ってみようと。でも今日ね、エンターブレインの制作スタッフバンバン制作してる、僕らが持ってったやつをバンバン今ゲーム化してくれてるんですけれども、あのね、今日直々に開発を担当してる方っていうのが来てくれまして、要するにこのゲームのプログラミングを担当してる方が来てくださいまして、ずっと毎週こういただいてるんですけども、とあの出来上がった原稿をいただいてるんですけど、疑問点がいくつかという形で言われまして、例えばなんですけど、セーブポイントってのはどういう風に設けるんですかと。あ、なくていいですと。セーブはできなくていいですと。で、死んだらどうなるんですかっていう、死んだ場合にはセーブポイントがないと前セーブしたところに戻るみたいな設定をしなきゃならないじゃないですか、ができなくなるじゃないですか。死んだどうするんですかって言われて、あ、そうか、そんなこと考えてなかったなみたいな話になって、じゃ あ, しあのマップのどっかに、ホスピタルっていうのを作っておいて、死んだら一回暗転してそこで寝てるところから始まって、苦い薬を飲みますか、はい、いいえっていうのをはいを押すと、あの死ぬ前のところからやれるっていうのにしましょうとか、そんな話をね今日しててですね、かなり面白かったですね。すごい真面目な人が作ってるんですよ。だからわかんないんだけど、あの敵にあのザコモンスターで3年 B 組とあの初代、ワンギャルがやってきたみたいなことを書いて渡すじゃないですか。そうするとワンギャルっぽいグラフィックっていうのはどう、やっぱり合わせた方がいいんですかねって言うから、いやスライムでスライムでいいっすっていう感じなんですよね。なんかこう、まあまあ、一応、RPG5 がないとできないデータではあるんですけれども、一応データ化してくれるっていうことなんで、一生懸命みんなもね、ガッツを入れてですね、もうエンターブレインの開発の人が困って困って、毎回日産するようなですね、RPG を作り上げていこうということで。まずはですね、先週変えてくれていたもう3週目ですね、いわゆる第3章ですね、第3章のストーリーから聞いてもらいましょう。元はこんな感じです。城に戻ると王様から装備すると力が上がる力の腕輪をもらった。王様の話によると姫が巨大カラスにさらわれた。姫は遥か北にある大魔王デーモンが住む魔王の塔に囚われている。助けに行った兵士は皆石にされたという。奴を倒すには三種の神器がいるらしい。炎の剣、風の鎧、氷の盾、そのうち一つがあるという。西にあるウエスト国を目指すことにした。城の出口でソルジャー二等兵という男が同行したいと言ってきた。いつもドジを踏んでばかりなので、ここで手柄を立てたいというのだ。西に向かう道で出会うモンスターは手ごわい大蛇やオオムカでも怖いが、集団で襲ってくるオオカミが一番恐ろしい。
王様にもらったお弁当で体力を回復しながら進んだ。これなんですけどもね、もうみんなコンセプトを少し忘れてです、みんなでもう見たこともないような素晴らしい RPG を作ろうと。まあまあ、それとちょっと、なんていうんですかね、矛盾する点としては、俺がエンターブレイクの人に、いや、グラフィック別にスライムでいいっすよ、つってるところとかは、まあまあ、さておいていただいてですね。にもかかわらずですよ、要するにこう、勇者になる、なんだっけ、勇者になるために何したんだっけ、勇者になるために、県立新座高校から、ね、学校で一番の美人のブルマを命からから取って帰ってきてるわけですよ。で、それと交換にもらう、要するに普通の RPG だと力の腕輪に相当するものがですね、ね、ウルトラマンキラ太郎さんからのこのイカリングってどうだと。わだからわだからね。で、それに対して、もうね、皇太子、ちゃんと考えてる人はどうだってことですよね。福島県のペンネーム、甲田死んでるぞ、この魚さんからはですね、オニオンリングというですね、考えてる、考えてる、ね。オニオンは体にいいから、考えてる、考えてる、ね。僕は特にデイリークイーンのやつが好きなんですけども。腐るでしょね、両方ね。両方腐りますから、その辺ちょっと考えていただきたいんですよね。あまりにダイレクトなものは。ね、それからですね、ペンネーム瀬戸あやみからですね、来たのが、瀬戸あやみさんから来たのはですね、王様オリジナルストラップっていう。もうそういう小さな単位のやつが出すオリジナルストラップほどきついものはないですからね。そんな中ですね、一応最初にもらうその力の腕輪に、関係、本当やっぱ力が上がるっていうところは生かしなんですから、ね。イカリングを腕にはめても、力は上がらないでしょっていうところでやっぱり採用されないんですよ。そんな中で採用されないともう読んじゃってますから、出来次第カードの方は送りますけれども、ペンネームスチームアイロンさん、ね。城に戻ると、王様から装備すると力が上がる。美女数人と一緒に札束風呂に入れるようになる腕は。もうあれですよ、もう科学的な調査でマイナスイオンがバリバリ出てますから、これ逆の記事も見たことありますけど、あれをつければやっぱ当然力は上がりますし、なんつったってね、あれですよ、中国の小さな村を一つ救ってるんですからね。で、当初のもう直属のなんか掘る人が掘ってる写真まで出てて、すごいのはだって、街で職もなく街角座り込んでた人が、今や札風呂っていう、そういうちゃんとした実践に基づくデータが出てるやつが、多分王様買ったけども、王様になっちゃったからいらないんでしょうね。おそらく王様になるまではすごいつけたんですけど、これいただきます。ね、いただきました。で、腕輪をもらったところで、力のその、札束風呂に入れる腕輪をもらったところで、王様はもうこの人は勇者だっていうふうに認めてるわけですから、実は、リストカット姫でしたっけ？リストカット姫が見当たらないというのには、実は理由があって、その相談に乗ってほしいってことですね。で、一応、姫が、リストカット姫がさらわれたと。さらわれたと。ある一つでさらわれたのがですね、僕のイメージは、魔界村に出てくるレッドアリーマーみたいな、羽の生えたようなやつがバサーってこう窓から入ってきて、ケッケッケッつって、この姫を連れていくイメージなんですけど、それがすごく、伝わったっていう。あ、同じだなっていう俺と発想が。ペンネーム亀の夢さんからですね、さらっていったのは、鳥人間コンテストで受け狙いだったのに意外に飛んじゃったやつっていう、あ、意外に飛んじゃったっていうやつが、じゃあ連れ去ろうっていうね。なんかこう多分大きいやつのその手下なんでしょうけど、そのなんかすごい後に出てくるでかいやつの手下みたいなやつだと思うんですけど、ペンネームとっとこ浪人生が、僕は手下といえば芸能人ではこの顔、リリー・フランキー。手下っぽいっていう感じね。手下っぽい感じね。それとですね、あとはですね、あ、解釈違いではこういうのがあるんだっていうんで、まあこう、姫が普通にその窓の外を見ていたら来るわけですよ。ね、ペンネームタモリゾラ、比例をお詫びします。別に比例された覚えが一個もないんですが、王様の話によると、姫が枠の中にできるだけ多くボールを入れられるように作られたロボットに、ロボコンですよ、ロボコンですよ。やっぱり外国のチームは発想力が豊かですね、なんて、うさいっていう、いっぱい入ったらインジャーでおなじみのロボコンですよ。見てると面白いですからね。さらう機能が。さらう機能があまりないんですよね。
あとペンネーム曲げ曲げ曲げからですね、ゆるい着ぐるみのリスっていうゆるいやつですよ。実在実在ね、実在ですよ、でなんだかんだでですね、結局僕決めましたね、やっぱりねこれですね、栃木県ペンネーム柳虫さんから来ました。王様の話によると、姫が赤い帽子のオーバーオールのヒゲの親父にさらわれたっていう窓からね、すごいジャンプ力で入ってきてると思うんですよ。おそらくクッパサイドから見るとそういうことだからね。クッパサイドから見るとね、いつもうちの姫をさらっていきやがってっていうことですから、この、赤い帽子の、ね、オーバーオールのヒゲのおじさんですよ。なんでしょうかあいつっていうやつが連れてってます。さあこの後こう、姫は遥か北にある大魔王デーモンが住む魔王の塔に囚われている。これは要するにクライマックスに行くところですから、ここをちょっとしたこうなんてダジャレとかで済ましちゃ絶対いけないってことで、もうこの一点に、私このハガキ読んだ時この一点に決めましたね。セットで、姫が囚われているところと、いわゆるラスボスですよね。ペンネームコンジロオサムさん、遥か北にある自称大魔王デーモンさん52歳が住むという6畳一間に捕らえられているっていう、かなり厄介な敵、かなり厄介な敵ですからね。もう何度もですね、近所のいる子供を追いかけ回しては大魔王デーモンっていうのはやってますから、かなり危険な感じになってきましたねこれね。でここに助けに行った兵士は皆石にされたっていうね。まあ、普通の RPG だと王様がこれを見ろって言うと、助けに行った兵士はこうなってるって言って、こう石にされた兵士がいるのか、もしくは最後に乗り込んでいった時に元兵士だった石がすごいたくさんあるのか分かりませんけど、そういうとこなんですけど、埼玉県ペンネームモリックさんからはですね、こちらが来ておりますね、助けに行った兵士は皆両方の桃でチンチンを挟んだ形のままアロンアロファーで固められ、一生嘘女にされたっていう、もう挟んだ状況のその Y 字のところにアロンアロファーをバーって入れられちゃってますから、もうあれーって帰ってくるしかないですから、もう兵士としては全く使い物にならない状況なんですよこれ。で後でなんかこう中和液が今ハンズで売ってますから、あれを持って頑張ってこう助けに行くっていう、全く屈辱的なことも書いてきてる人いますよね。助けに行ったんですよ、勇敢な兵士たちが。だけどもうなんていうんですか、こう何やり返されて帰ってくる、その負けたっていうだけでもかなり屈辱的なんですね。ペンネーム里満さんはですね、なんとジャンプ放送局のネタにされてるっていう兵士たち全員が、これは怖いですよね、ややぬるめな感じの。あとはですね、僕これね、採用にかなり近いペンネームウロコタイロさんから来たですね、帰ってきた兵士はみんな松岡修造みたいになってた。もう使い物になりませんよ。ただグラフィック表現がすごい難しい。またエンターブレインの時はどういう風に表現しているかわからないっていう感じなんですけども、ただまあ一応採用ペンネーム川田さんから来たですね、助けに行った兵士は皆江住真紀子の演技に違和感を感じない病気になっていたって。性にいいよねと。江住の演技がリアルだねと。こういうことを言うようになってはもう兵士としては使い物になりませんから、これ採用させていただきました。さあ、さらに今回は3週目にしてかなりですね重要なファクターが多いです。奴を倒すには3種の神器がいるらしい、要するにこれ集めの旅になりますから、これもストーリーの骨子になっていきます。そんな中ですね、多少ですね、あのペンネームウルトラマンキタタロウさんね、もう何度も注意してるんですよ、何度も注意して、さっきのね、あのイカリングとか書いてくるんですけど、三種の神器は、やつを倒すには足立光名作集タッチ、みゆき、男食いがいるらしいって書いてあるんですよ。間違っちゃってるんですよ。で間違っちゃって、男食いはあのキャラ出てこないんですよ一回も。聞いた方がいいよ、タッチとみゆきと男食いのキャラの見分けがつかないなんていう人は。ここ普通来たら H2 って来るわけでしょ、そこが男食いですよこれ。多分ラストの敵の前で3つ装備してバーって来たら、最後の1個のところに何それって言われますから、もうちょっともう注意してくださいよ、もう本当に読みますけど、読みますけど本当注意してくださいね。
あとね、そういうね、これ大事なところにうろ覚えの知識入れてくるの悪い癖ですね。江東区の落書きチョップさんがですね、やつを倒すには高度経済成長期三種の神器がいる、ね、テレビ、冷蔵庫、核ミサイルって書いたんですよ持ってないんですよね、ご家庭にはね。そんな中ですね、もう一個ありますね。ペンネームヒゲズラ下柳ですね。やつを倒すには水野春夫 DVD ボックスがいる、シベリア超特急1、シベリア超特急2、春夫プライベート DVD セクシーアメリカンポリスボリューム5なんですよ。このプライベートですから、プライベートで撮っても出回ってないんですよね、これね。まあ、お友達の西田ボンさんと一緒に出てることがすごく予想されるんですけれども、これに関しては出てませんから、また並べた時に大体ボリューム5だったら全部集めろよって話ですから、そんな中ですね、これですね、彼がですね、探しに行くのはですね、ペンネーム川田さんからいただきました、やつを倒すには、片岡鶴太郎画伯アートコレクションがいる。片岡鶴太郎画伯デザインの剣、片岡鶴太郎画伯デザインの鎧、片岡鶴太郎画伯デザインの盾の、デザインの盾っていう3種類、3つ集めるとすごい熱に弱くなりますから、おでんをぶつけられるとアフィアフィするようになりますんで、集めていただこうってことですね。さあ、まあ物語の基本的な主題のところが決まりましたね。で、国はね、今回すごい多かったのは小平っていうのが多かったんですよ。ね。要するに今まで田無に来て、で田無から西東京四国になってたんで、それでこうちょっとひねったところでペンネームドックル、ドックル153、ね、この方がですね、西東京四国西四国っていうすごく小さな規模の国を作ってくれましたんで東西日暮里みたいな考え方ですね、西東京市のちょっと西の国さあ、それじゃあですね、あとは初のじゃねえや、一緒にこう同行するキャラクター、同行するキャラクター、あ、ちなみにエンターブレインの人から、あの前にあと3日で死ぬニアデス君っていうのが仲間になるって話だったじゃないですか。あれはずっと一緒に旅を続けるんですかっていう質問があって、でそれだとそういう風にプログラムを組まなきゃいけないって話をされたんで、仲間になって3歩歩いたら死にますとそれ以来出ませんっていう風に指定しておきましたはあ、そうですか、あ、じゃあプログラムが楽だわとそれでやっぱ死んだことでドラマとかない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 ですないです、何だったんだろうあれっていうことで全然構わないですっていう風に指定はしておきました。さあ、ソルジャー二等兵が一緒に行きたいと言ってきたね。でソルジャー二等兵はいつもあのドジを踏んでばかりだから、手柄を立てたいと言ってきたってことなんですけども、まずは青い魚ね、ここで城の出口で渡辺敦が同行したいと言ってきた。いつも他人の家を褒めてばかりなので、手柄を立てて自分の家を建てたいとそれは思うでしょうね。それからですね、他に来てたのはですね、あ、またちょっと注意しといていいですかね、このコーナーでこれダメですよっていう注意。ペンネーム左さんなんですけども、ダジャレはいただけないと話をしたんですが、ソルジャー二等兵ブラジャー一辺倒って書いてあるんですよ。もうそれダジャレだけのためのもんですから人の名前じゃないですから、これも禁止ですね。あとはね、ペンネーム川田絶好調ですね。城の出口でドラゴンアッシュという男が同行したいと言ってきた。理由、悪ぶって見せることがかっこいいと思う年頃なのでっていうドラゴン菓子と噛んだうのって収まる、ね、まあまあの収まりなんだけど俺の中ではね、それとですねペンネーム超新地旋回、城の出口でラスボスが仲間にしたいと言ってきた自分の出番が来るまで暇なんでなんだあんまり決定がですね、これにしました。ラジオネーム人生フルスイングさんからいただきました。ソルジャー二等兵、革ジャン先生。予備校とか、高校とかにもいますね。同行したい理由、高校生の頃の武勇伝を語ってきたが、それが全てビーバップハイスクールのパクリだと、バレ始めてるから、ちゃんとした武勇伝が欲しくなってますから。よく予備校とかに名物のさ、元暴走族先生とかいるじゃないですか。お前なんで大学出てんだよっていう話なんですけどね、僕の中ではね。
それじゃあラストに向かっていきますが、モンスターの種類です。いっぱいいただいてますんで、集団で来るモンスター灰色キャンパス遊戯王がもらえなかった家族っていう集団で来ますからね、それからですね、ナイツオブナイフ、南青山少女歌劇団っていう、それからですね、人生フルスイング、集団で襲ってくる敵、大して歌も上手くないのにハモネプに出て予選の初っ端で落選し号泣したダンス甲子園病のやつらっていうのが、ピンチヒッター二村弟出てくるモンスター歴代電波子ペンネームリシで暮らす歴代電波子は一人ずつ来るわけですよ。電波子十何号が出たとかで来るんですけども、集団で来るのはアンコールワットまで道を作った人たちっていうのがタフガイですからかなり怖いですね。あとペンネーム美人秘書杉下、大ムカデの代わりグラフィックのまんま使えるんでしょ、大ムカデのグラフィックのまんま、30人31脚の小学生たちっていうのがそんな中で統一感があったんでここ行こうかなってことなんですが、これねペンネーム小林誠さんから、西に向かう道で出会うモンスターは手強い手強いヒデファンや尾崎ファンが怖いが集団で襲ってくる、今度はこっちはペンネーム生きてるだけで幸せさんがですね、長渕ファンっていうのがもう長渕ファンは対処しっかりしてますから、しっかりしてますから、多分ね向こうの方からやーさらーで来ますんで、これはかなり手強いですよ。松村君も棒殴りにされてましたからねロケ中にね。そしてラスト、王様にもらった回復グッズですが、これですね、ペンネーム節だらを小和田谷さんがですね、王様がここに行くんですと、王様ここの三種の神器だら片岡鶴太郎の盾はここにありますから、片岡鶴太郎の盾は西と京四国西国にありますから、あるって話を言った時にあそこ危ないからこれを持ってきなさい、お宝ガールズ読むとすごい元気出ますからお宝ガールズへえなんつってね、あとはですね現実的なところでは福井菊一郎さんからですね天敵っていう林家ペーパービューさんからはですね、マイセンのカツサンドっていうのが冷えても美味しい、ね、冷めても全然美味しいってことですね。そんな中ですね、ペンネームホルスタイン森さんからいただきました王様がくれた回復アイテム、これが決定です、欠陥住宅場に行ってきましたクッキーっていう誰もこれも味は同じだろうっていう、クッキーですね。さあ、3週目、まあ、エンターブレインの人がですね、泣いて喜ぶストーリーができましたんで、出来上がったストーリーを聞いてください。欠陥住宅場に戻るとドメスティックバイオレンス王から装備すると力が上がるお札風呂に入れる腕輪をもらった。王様の話によると、リストカット姫が赤い帽子にオーバーオールでヒゲの親父にさらわれた。姫は遥か北にある自称大魔王デーモンさん52歳が住む六畳一間に囚われている。助けに行った兵士は皆エスミマキコの演技に何の違和感も感じないようになってしまったという。奴を倒すには片岡鶴太郎画伯アートコレクションがいるらしい。片岡鶴太郎画伯デザインの剣、片岡鶴太郎画伯デザインの鎧、片岡鶴太郎画伯デザインの盾、そのうち一つがあるという西にある西東京四国西国を目指すことにした。城の出口で革ジャン先生という兵士が同行したいと言ってきた。いつも語ってきた高校時代の武勇伝が全てビーバップハイスクールからのパクリだということがバレそうなので、ここで手柄を立てたいというのだ。西に向かう道で出会うモンスターは手強いヒデファンや尾崎ファンも怖いが、集団で襲ってくる長渕ファンが一番恐ろしい。王様にもらった欠陥住宅城に行ってきましたクッキーで体力を回復しながら進んだ。
いや、いい感じになってきましたね。さあ、これに続く4週目のストーリー、これよく聞いてください。まあ、後ほど毎回言ってますけれども、ホームページの方にも上げてはおきますんで、音声で上げておきますが、パパッとメモしていただけると幸いです。4週目、いよいよこんな感じに冒険は進んでいきます。西にある賑やかな城下町ビッグタウンにたどり着くことができた。武器の店には強い武器、ナイフや何度も攻撃ができる武器、ムチ。防具の店には頑丈な防具、大きな盾や頭にかぶるブリキの兜があった。町の酒場、ドリンクの店で大人気のマドンナさんを見た。彼女はトップダンサーだそうだ。客が言うには、彼女は炎の魔法、ファイヤーや回復の魔法、ライフが使えるのだそうだ。立ち寄った宿屋で盗賊シーフダンの話を盗み聞きした。リーダーのビッグボスが言うには、城にあるお宝は偽物で、あれは闇の鎧だ。もし身につけたらモンスターに変身する。そのことを城に知らせに行くと、さあ、これね、あのね、ややこしいようですけれども、一つあのコツと言いますか、言っておきますとですね、例えばあの城下町とか、全然城下町とか武器とかに関しては全然単独で書けますから、思いつ脳の思いつくままにバンバン書いていくのがあの攻め方です。基本的には攻め方って、攻め方です。で、あの武器とか防具の類はそういうことなんですよね。ただ大人気のマドンナさん、こう大人気の人と彼女の職業に関しては、おそらくセットで採用されることが多いと思われますね。もっと言えば、ファイヤーやライフまで絡んでいいものがあれば一気にここ行く可能性があります。あと、立ち寄った宿屋で盗賊シーフ団とビッグボスに関しても、いわゆるこういう集団のボスっていう採用のされ方が多分多いと思われます。で、あとはもう闇の鎧に関しては、片岡鶴太郎画伯デザインの鎧だと思い込んでるんですよ。思い込んでる鎧なんだけど、それをつけちゃうと大変な、こう、まあ、この場合はモンスターに変身するようになってますけど、モンスターに変身するんじゃなく、なんかなってしまうっていうところですね、基本的には。でいて、あのハガキには別に一個のものだけ、城の名前だけたくさん書いてもらっても構わないし、全部ストーリー沿ってもらっても構わないですね。どんどん送っていただきたいと思います。ここでですね、一個ただ悲しいお知らせと嬉しいお知らせが一個ずつあるんですけど、一つこちらです。ペンネーム、これ読んでいいかどうかわかんない、埼玉県の方とだけ言っておきますね。いつも楽しく拝聴させていただいております。私、埼玉県立新座高校で教員をしているものですさて、 CRPG のコーナーにて心配事が。それは主人公が勇者になれないのではないかという危惧です。聞くところ、ストーリーでは県立新座高校に行って学校一の美人のブルマを取ってくるということでしたが、残念ながら本校はハーフパンツを採用しておりますこのままでは主人公が勇者になれませんと。どうもご丁寧にありがとうございます。本当にできましたら次回の職員会議でですね、ブルマの採用に関してですね、急に言い出していただきたいんですけれども、まあ、その辺よろしくお願いします。で、嬉しいお知らせの方はですね、RPG スクール5、8月8日ですから、もう木曜日に発売になるんですが、これを5名のリスナーにプレゼント用でいただきました。
欲しいという人はハガキに住所、氏名、年齢、電話番号と、それからですね、僕の考えた宝。なんか、意味はないんですけれども、すごく高価なもので、よくあるんじゃないですか、隠し宝みたいので、取ったら、うわ、すげえもんもらったって、あとでお金にだけ変えられるみたいな、そのすごい宝物、ね、を書いて送ってください。プレイステーション2用のソフトなので、ゲームギアしか持ってないという方は遊べませんから、そういう方は、まあ、ある程度ご遠慮いただくっていうことでお願いしたいと思います。で、抽選じゃありません。面白いなーっていう人にあげますんで、はがきの宛先は、郵便番号 107-8066、TBS ラジオ月曜ジャンク伊集院光る深夜のバカ力から RPG スクール5くれなきゃ病気の祖父がの係まで病気の祖父がなどに点を3つ打ってください。はがきはですね、今度の日曜日8月12日、今度の月曜日、8月の12日到着分まで有効です。面白い順です。聞けば見えてくるTBS ラジオ。さあ、切ない風景見たら文章に起こして送ってくださいという切ねですけれども、それじゃあですね、行きましょうか。夏っぽいのでいいの来てましたね。ちょっと夏っぽいの行きましょう。横浜市ペンネーム新妻ティファラン。せずね、焼ける砂浜、小躍りする男4人、一人ものすごい毛深い絵っていうのを僕すごい想像してるんですけれども、ちょっといい絵ですよね。なんかこう、もうものすごい焼けた感じの砂浜。いつもとエフェクト違くない？でも聞こえるよ、内容聞こえるよね。内容聞こえなければ普通に戻しちゃっていいですよ。なんかね、あのエフェクト装置がね、エフェクトロボがすごい身長30メートルなんですよ。身長30メートルで、右の乳首の方にインを入れて、左の乳首の横からアウトを出してスイッチを入れると、スイッチを入れたやつのところに向かって無数の針が発射されてからエフェクトがかかる装置なんですけどもね。さあ、続いてね、同じく新妻ティファラン、説明。ドキ、男だらけの怪談パーティーそれ怖えよ、マジ怖えよそれマジ話、怖え、もうやめてよもうみたいなね。誰もなんかこう、たまにさ、こうよくあるさ、こう引っ張って引っ張ってさ、わっみたいなネタってあるじゃないですか。あれでものすごいがっちり抱き合ってる男同士って、ね、一人毛深い感じするんだよね、俺の中でね。なんかね、毛深い感じいただきたいんだけどな。もう去年みんなでこう、そのスタッフで海行った時にさ、そのクワバタオハラっていうさ、お笑いのやつが行ってさ、それがさ、まあ皆さんこうご存知の方はご存知の通りさ、なんかこう失敗作のベニヤ板みたいな顔してるんですよ生地でそういうあのせいで言われて怖い話してとかって、こうとっておきの俺の中のこう怖い話シリーズを、その何、あの今まで鍛えた話術の全てをつぎ込んでしたら、なんかキャーって言われてもムカつくってことが判明ですね。ほいじゃあですね、続いていきます。続いてはですね、男同士に続いてはこれいきますよ。ペンネームピカワ、せずね。女友達数人でびっくりジャンボパフェを攻略中の様子。私もう無理無理、ブス山さんが真っ先にギブアップお前4番が降りてどうすんだよみたいな松井引っ込んじゃったよみたいな、すごい接戦で清瀬市ペンネーム41、せずね。ほら飛んでけ、思いっきりベランダから逃がした、カナブン直角に落下
なんかさ、こう家わかんねえけど、そのお袋かなんかが置いたさ、嘘のツタみたいなんじゃん、嘘の緑のそのビニールのツタみたいなやつにピチッと止まってんのを見て、珍しくさ、お前これはあれだぞ、本当のツタじゃねえから樹液も出ねえさぐらいの気持ちで、ほら間違えないで飛んでけー、ヒュー飛ばないんだあ、そうなんだみたいな感じ。短いの。北海道札幌市ペンネーム小林誠、せずね。のぐそデジャブ、あぶねえ、漏れるかと思った。あれ俺ここ前のぐそ初めて来た街だぞこれ、あれデジャブかっていう、そういう状況ですよ。のぐそデジャブ、ケツの具合から全部なんか覚えがあるんですよね。その前の方に見えるなんか建物とかも、あれ間違いなく一回来てるっていう感じの。ほんじゃですね、ラストぐらい、ラストでいいですかね、そろそろね。ラストに早い、ラストに早いか、まあほぼラストだな。ペンネーム花見日和、せずね。六本木に小無双、その足元に置いてある鉢の中に小銭に混じってお札が数枚。今時こういうところでお札を出すなんて信心深い人もいるんだな。よくよく見てみると全てユーロ。僕に伝わったのは、信心深い人っていうふりをしながら全てユーロっていうことは、なんかこう単に珍しかったんだと思うんですよ。わかんないんですけど、そのワールドカップで来日した人たちが珍しいなこれっていうので、ただ入れてんだっていう流れがちょっと好きだったですね。それでね、郵便番号 107-8066 TBS ラジオ、月曜ジャンク伊集院光深夜のバカ字から説明の係までお待ちしております。TBS ラジオジャンク、この時間は週刊ヤングサンデー DHC 東鳩の提供でお送りしました。同じ夏でさ、で同じ街の中歩いててさ、暑いなと思うんだけどさ、でこうもう本当にほんのちょっとずれただけで、あれなんでここ涼しいんだろうみたいなところって、温度差がすごいところってあるじゃないですか。それはまあクーラーのせいなのか風通しのせいなのかわからないけど、そんなんこう感じる今日この頃なんだけど、一番最近は温度差、同じ場所なのにな、温度差あんなと思ったのって、記者会見場のごまきの上空と安田の上空ってすごい違う温度だなって思いながら、まあ、僕の中でもちろん頑張る安田っていう形で、もちろん大きなね、むしろバタを掲げてわっしょいわっしょいですけれどもまあとりあえずね、わかりませんけど、もう週末はどんなでんぐり返ってでも行きますよ、温泉に、温泉に行きますから。あとはまあ一応金曜日に出発しますんで、もう最後通告しましたから、それだらだら待ちませんよ。木曜の深夜の12時までお待ちしますんで。なんかこう、メールの一つもいただければ。何も責めませんので、急な、なんかその、スケジュール変更に、お前、なんで寸前まで手のひら返したようにみたいなことはないです。一切ないです。僕の方としてもですね、切羽詰まってますんで、よろしくお願いしたいということで、先生怒らないから、先生怒らないから、ね、来てごらん、来てごらん。じゃあ分かりました、日曜日のラジオの会議は少なくとも、その温泉2日目にやります僕を呼ぶことはできません、その辺を覚悟の上にですね、また来ていただきたい。でこれだけのことを言ってですね、来なかったらものすごい寂しいのと、来たら来たで寂しいという言ったがゆえに寂しいという、もうですね、どん詰まりの発砲下がりですね。本当に全門の狼、肛門の虎ですよ。どうしたらもう虎の肛門と肛門の虎はあんま意味違うんですけどね。さあそんなこんなで、また来世。夏休み体験シリーズ、本当にあった話。
東京都エスクに住む愛さんが実際に体験した話。15年前、でも2度目の引っ越しをもしてたんで10年ぐらい前ですかね。でも季節はね、もう本当に今と同じ感じ、真夏ですわ。で夜の3時ぐらいでしたかね。まあ一人暮らしで、でよく体疲れてても眠れて当然なんだけど、なんだか寝つけないっていう夜ってありますよね。でそんな感じで、明日仕事早いし眠れないの困ったなと思ったんだけど、なんか食えば落ち着いて、腹が落ち着けば寝れるのかなと思って、ちょっとコンビニに買い物行ったんですよ。で今思えばですけど、ちょっと不思議なのは、結構こう人がこうたくさんいる街にもかかわらず、コンビニがね、そりゃガランとしてましたね。ほとんどお客さんいないで、で雑誌と、よく覚えてるのがこう割り子そばってわかります？ちっちゃい一口大のそばいっぱい入ってる、当時すごく流行ってたとか、よく置いてた、あれを買って、でレジでお金を払う時に、多分小銭が半端なのが嫌だったのかなんかで、こうレジのとこにこう、なんか本来だったらこう小さい子が舐めるようなこう飴玉みたいのがあって、それをね3つ4つ買って、で1個口寂しかったんで舐めながら、まあ、家帰ったんですけど、こう帰るのに、こう裏道通るとお寺があって、まあ入っていいのかどうか分かんないけど、そのお寺の境内通るとね、こう家に帰るのにすごくこう近道になるんで、でもその日もこうお寺行って、でまあ真っ暗なお寺なんですけど、まあ、何度も通ってるとこなんで、でちょうどその日こう1個飴食べて、で2個ぐらいかな飴玉持って歩いてて、お堂の裏あたりに来た時だったですかね。あれってね、なんだろう、なんかこう自分のね、こう足がすごい気になるんですよ。でふっと足を見たらね、俺のくるぶしがね、こう意外に汚いんですよね。あれ意外にくるぶし汚いな俺。まあよく正座するからな、あ、くるぶし汚いなって思って、まあ家に帰って寝ましたね。夏休み体験シリーズ、本当にあった話。次はあなたの番かもしれない。